島村があってさ、浅草橋リペア館ですけど、ありがとうございます。リペアにもう随分かかってない、かったんで、修理に出してた。これはいい楽器だわ。使ってなかったタクヤモデルのですね、特殊仕様に、おー変わってる。こういう道があったか。マイドルローの番組、たくやチャンネルですけれども、本日はですね、もう何度か、2度目、来たのは2度目、前まで来たのは3度目か4度目ですけど、まあ、来たのは2度目、島村学さん、浅草橋リペア館ですけど、ありがとうございます。やってまいりました。いらっしゃいました。武士は小松です。小松です。登場回数多いな。ありがとうございます。光栄です。まあ、ここまで来たのはですね、いよいよ大黒摩季さんの30周年スパークルツアー、まあ、あと半月後ぐらいからスタート。まあ、リハも始まってて、機材もですね、まあ、いろいろエレキも、もう何もかも今、ツアーに持って準備しているんですけれども、まあ、今回ここに来たのは、まあ、こっちにあるこのギターとか、僕のギターで、あのリペアに、ずいぶん使ってない、よかったんで、修理に出したい、まあ、そういう回なので楽しんでください。お好きです。で先日あのレイさんとかと一緒にいらっしゃった時に置いてあった答えを整備して、整備した、はい、ちゃんとなる状態にすごい、ね、楽しみで、で、比較用にと思ってチェットアウトリンスを直して、あ、ありがとうございます。両方とも音出なかったんで、やっぱり僕は普通にボリュームですね。でこれはチューナーが入ってて、チューニングなんですけど、で、そうですね、で左が一番左にするとピエゾのみ、うん、で右にしていくとだんだんマイクが入ってる、コンデンサそういうとこは、まあ、最近のこういうのはやっぱ頭いいね。そうですね。であとは意外とあのカバーなしでもはぶらないとか、このノッチフィルターがついてると、ノッチフィルターってどういう意味なんだっけ。まあ、低音 の, あの割とハウリングのとこをカットしてくれる。そう。モワーンっていうのが止まる。お、これが前回聞いた。よいよい。そして良さそうです。相変わらずいいですけど、そして僕のジャッジを直して、まあ、案の定何年も弾いてなかったやはり音が出なかったっていう。直しました。こちらちょっと修理ということでお預かりして、さっき鳴らしてみたんですけど、高橋さんね、あの預けてくださるときに10年くらい使ってないって言ってたんで、どうな感じかなと思ったら、やっぱ案の定音が出なくてですね。でこれ中をちょっと見ていただくと、これ電池がこれね入って、こう回路が組まれてるやつなんで、これ電池をですねこれ交換してみたんですね。電池変えて音出たらいいなと思って、でも結局ですね出なくて、でちょっとこう基板をですね外して、さっきいくつかねパーツをバラバラにチェックしてみたんですけど、ちょっとね怪しいパーツがいくつかあるので、これからこのパーツをこの後ろのね両面テープなんですけど、これちょっと剥がしてハンダ付けをねやり直して、ちょっとリペアをしてみたいと思います。粘着もね新しく付け直しましたので仕込んでいきます。はい、ということで、パーツの交換が終了しましたので、ちょっと私もまだね本当にこれから音出すと思うんで、治ったかどうかドキドキではあるんですが、ちょっとね確認をしてみたいと思います。どうでしょうか。
おー、よかった。なりました。OK です。主義な楽器だなと思います、まあ、プロの人が結構一時代こぞって使ったの分かるよね。それは本当自分も行くやつ業界に入ってその技術者視点で最初楽器を見るじゃないですか。どうしたってそうそう、なんでこんな作りが悪いこんなクソ重たいギターがこんななんでこんな評価高いんだろう。でもやっぱりそうするとこのはうらない安定して使えるトラブルの少ない、これずるいよね。あくまでもラインで音作りがしやすくてで手元でもちゃんとコントロールができて、これね、はい、チェット・アトキンス、ガットの方なんですけど、こちらも同じような感じです。電池変えてもやっぱダメだったんで、電素パーツちょっとチェックして、ジャックなんかもね、交換をしてます。さあ、これで音が出てくれるといいんですが。懐かしいな、これ。このギター久しぶりに抱えたけど、ポテンシャルがちょっとやっぱりなんか恐ろしいな、これ。よくできてますよ。よくできてる。なんかもう抱えた感じでもう。本当にそれは思いますね。よくできてると思います。そう、だから自分の技術者的な視点だけで言うと、なんかその何がいいんだろうぐらいに思ってたんですけど、現場になんか出れば出るほど、このギターのなんか優れた点が。これ実に理にかなってるよね。なんかやっぱりはうらないし、全くはうらないし、よくできてます。修理相談動画では相談してたんですけど、僕のですね、使ってなかったタクヤモデルのですね、まあプロトタイプというか、それをちょっと特殊仕様に、おお変わってる。あ、結局ここがだこっちが来てるで、そうそうそう、今とりあえず弾丸のハンバッカーが暫定的に、これもね、僕あのすごい気になってたやつなんで、これはこれでいいので、とりあえずこれを暫定で今つけてます。逆に言うと
その本ちゃんのやつがまだ届いてないんですけど、日本に入ってきてないんですけど、それが届いて入れ替えてみたらやっぱりこっちがいいっていう可能性もある、まあないことはないかなと思う。そうは、しかもあとこのちょっとね、ブリーチこれすごい気になってるんですよ。そう、実はここ変えてて、そう、チタンサドルになってます。そこのね、チタン、ね、かっこいい、見た目もかっこいい、いい音なんじゃないか。こちらがね、もともとついていたブリッジで、こちらが今回新しく私がチョイスしたブリッジになります。かなり重量が違います。軽くなってますね。で、サドルはね、チタンになってるので軽いんですが、まあ硬いという感じ。これがね、どんな風にサウンドに影響するのか。配線もね、一緒に引き直しをしようと思っています。超シンプルですね。ということで、こんな感じになりました。随分ね、見た目も変わったと思いますが、サウンドの方が楽しみです。あとは、まあ、ちょっとスイッチも、これちょっと痛くないよ。痛くないよね、ありがとうございます。それでこれちょっと周りにかぶせた、実は樹脂をね、そうです、痛くないように、痛くないようにこれね、ちょっと楽しい。このシングルコイルなんだけど、ハムバッカーで、あとこのブリッジも、これがこの個体のこれが良かったら、あのメインのタクヤ、あのモデルもこれ乗せ替えようと思ったりとか。いや、これ絶対いいと思います。僕はすごいつけてみて、ちょっとテンション上がりました。あ、マジで山本の時点でおお、これはいいぞと思ったんで、楽しみです。さんの反応が楽しみ、楽しみ。とりあえずフラットにして、上級者向けのものだから、ね、あんまりこうそのおすすめできないなと思ったんですけど、これはね、一般に欲しい人いるなと思って音的に、はい、
チタンになったのも良かったと思います。これ重たいんですよね、結構。そもそも重量がかなり。だから、どっちかっていうと、ボディネックよりも弦を鳴らすブリッジなんですよ。弦鳴りさせるブリッジで。でも、これ、ボディフェとかは結構軽いから、ボディ鳴りさせる方が絶対いい音するだろうなと思ったんですよね。だから、チタンにすれば、まあ、弦もね、整って、タグヤさんの好きな倍音も絶対出るなと思いつつ、かつそのボディが鳴るだろうなと思ったんで、絶対あれにしようと思ってた。あれ結構ちょっと早急をかしこまりました。はい、ということで、この使ってなかったプロトタイプをですね、まあ、ちょっと改造して、まあ、新しい弾き心地のギターにしよう企画、無事多分相当成功したと思います。よかった、よかったです、ありがとうございます。これね、実はちょっと考えてたことがあって、これ成功したら、昔は使ってたんですけど、タクヤモデルの青を作ろうかなと思って、それでちょっと、まあ、試しにやってみたんですね。なるほど、なるほど。発展しますね、話は。すごい。その通り何がどうなるか、ちょっと未来は楽しみで仕方ないんですけれども、この動画をつまさん、ギターさんが見てることを祈りつつですね、今回は、こんな感じで、まあ、ありがとうございました。続きあるんで、今後もよろしくお願いします。続くということで、お楽しみに。さよなら。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。サブスクライブ。不思議な午前の雲が音もなく強くの海へ連れて行く。急ぎ足振りに乾いて下を向いて膝まず